今ない〇〇を妄想する M8 招待ショータイム二等兵の友人屋です。 T 隊長です。隊長でございます、はい。今ない〇〇というか今ない昔からある哲学昔からあるあの、うん、男女の友情は成立するのか、うんうん、はい、っていうこの大問題、うん、大問題昔からある、うんうんうん、どう思います？成立するか、僕個人的には、はい、まあそういう場合もある。場合もある。場合もある。あ、どうですか男女の恋愛は。いや私も、うん、私は、うん、あのこの人なら、うん、友情は成立するかな、うん、っていうのはあるんですけど、うんうん、じゃあ、うん、ねえ電車あのこの人が、うん、じゃ例えば、うん、隣で、うん、裸で寝てました、うんうん、まあ、裸じゃないにしても、うんうん、なんか下着とかでね、うん、寝てました、うん、っていう時に、うん、何もしないっていうことはないなって思うと、うん、僕は成立しないなんです。あ、まあ、そこの、まあ、概念というか僕が成立、まあ、僕もさっき場合によってはあるっていうのは多分同じですよ。ああ、なるほど。なのでそれはそういう場面下着姿で裸で隣に寝ていた、はい、っていうのが事故でそういう場面だった、だったら、まあ、こっちも望んでなかったけども、うん、そういうことになってしまった場合なってしまったというか、それが、あ、要は向こうが受け入れ体制バッチリですっていう。じゃあもう向こうまた女性の気持ちってわからないですか、うん、わからない。要はもうあなたのことは信用していると、うん、友情成立してるよね、うん、友達じゃん、うん、って言った上で、うんうん、まあちょっとなんかキャミソール的なので、うん、シミーズ的なので寝てますと、うんうん、その時にその自分を御す、うん、その時にまあ御せるかなって僕は御せるかな御せると思ってる。あ、御せます。御せます。だけどこうなんかおいでみたいな。あ、おいではダメですね。おいではダメだ。なった時に寄せるかっていうと、寄せるかどうかはまあ相手次第ですけど。あ、でもそこは相手次第。そこもそのあの要は恋愛、まあこの人を無理やり襲おうっていうのは多分寄せる。ああ、それはない、うん。うん、ない。無理やり襲ってしまおうみたいなのは多分我慢できる。はい。っていうのと。相手が求めてる、はいはいはい、求めた場合、相手が求めてきた場合に寄せるかっていうと、はい、そこは分からないなっていうのと、自分こっち側の恋愛感情ですよね、はいはいはい、なので友情を成立するとすれば、お互いに恋愛感情がない状態、うん、であれば恋愛、あれじゃない、友情は成立する。まあ、そういうシーン、でもそういうシーンがあった時に、うん、僕はどんな人でも無理だなって思うんですね。で、そう、そこで恋心が芽生える可能性はあるかなっていう。そう、まあなんかその、そう、に、なんていうんだろう、日本です。あ、わかるか。うん、あの、うん、なんか、末善食わぬは男の恥とかっていう。うんうんうん、あと嫌よ嫌よもみたい な, なんか日本って昔から言われていることわざ格言、うん、これことわざ格言、嫌よ嫌よも好きなうちって、うん、でその要は襲う気にはならないじゃないですか。そう、なのでな、相手が絶対拒絶するようなそういう格好をしてるけど、絶対拒絶するような心情であれば、はい、多分襲わないわけじゃないですか。仕草があればやしないです、うん、はい、だけど要はこっちの勘違いでそう思うことはあるかもしれない。そう、だからそれを消しかけた時点でも友情成立してないですよね。というのがどうかっていう話だと思うんですよね。だともうここでは大した議論にもならず、うん、友情は成立しないなんですよ、多分。で、それを僕の感覚的にはするって捉えてるって話ですよ。あ、その感覚が違うんだ。そう。なので、そう、その感覚が、あ、なるほど。お互いに友達だと、あ、もう恋愛感情なしで付き合ってるっていう女性はいるわけじゃないですか、いっぱい。まあまあ、 あの知り合い程度とか知り合い程度とか、まあ仲が良くても恋愛感情じゃない、
まあまあそうですね、女性、まあ、しゃべって楽しいとか、うん、しゃべって楽しいとか、はい、ご飯食べに行くとか、まあ、2人で行かないにしてもみんなで行くとかっていうのは多分 いるわけじゃないですか、はいはい、でそれをあえて崩すつもりにはならない、あ、こっちから仕掛けてね、仕掛けて、はいはい、っていう状態であればそれは友情？友情じゃないですか。相手に、相手も気持ちがなければそういう気持ちが、この人とうまくいきたいな、付き合いたいなとか、あ、そこ、僕はなんかそこに、うん、友情って何って思っちゃうっていう、あ、まあ、だから恋愛感情がない、あ、まあ、恋愛、うん、っていう状態が友情、あ、恋愛感情、恋愛感情、感情、友情は友情今これ並列なんですね。並列、なるほど。友達ってことですよね。友達にもなんかグラデーションがあって、うんうん、なんかその男性となんか、まあ、うん、そうか、そんなのはないってことなんですね。なので例えばこう、あ、この人可愛いなって思う、思いますよ、思う女性はいるわけじゃないですか。何人もいますよ、そんなの。いますよね、はい、でそこで口説くかっていうと口説かなかったりするわけじゃないですか。口説きませんよ口説かないじゃないですか、はい、でそうすると、まあ、この人とはいい友達でいようっていう感覚、あ、それは友情、それは僕にとって友情、あ、今友情を定義したわけです、ね、そうそう、なるほど、っていう感覚なので友情は成立するっていう、なるほど、で友情は成立するが、うんうん、友情が成立していても、うん、肉体関係になることはあるっていう意味ですね。うんと、場合によってはなんか、なんていうんだろう、そこも友情って、うん、で肉体関係はない、起こるわけがない。いや、うんと、僕の感覚的には起こらないですよ。関係を崩したくない、うんと、はいはい、崩せない、はい、人たちっていうのは一線を越えることがない、ない、仕掛けてね、仕掛けて一線を越えることがない。ただ横で、ね、あの清水で寝てます、寝ててもそこはおいでおいでしなくても、じゃあおやすみって言って、例えばじゃあ寝ますよ、寝ますよ、うん、横 でうーんとか言ってちょっとひらっとかしますよ、うん、でそこで我慢しますよ。できます、できます、できます。 100%、 100%、 うんと、向こうが求めてる感じがすればそれ求めてはいませんよ。でもうーんはしますよ、寝返りとかだから。そこはできますよ、求めてなければ。私実は昔から好きだったのとかって言われたらあ、でも例えばじゃ寝る前に、うん、でも私大腸のこと昔から好きだったんだけどねって、うん、まあ、他の人と結婚しちゃったけど、うんうん、おやすみ、寝ますでなった時に、でうーんってちょっとなんかひらとかって我慢できます我慢はできますよ、絶対に、絶対に。あ、なので向こうが求めてなければできます。求めてるか求めてないか分かりませんよ。で勘違いしていくことはあるかもしれないですで僕にとってそれは友情ですか、うん、っていう話なんですよね。でなった時に、あ、そこはそうなった時点で友情は崩れてるって話です。ああ、なるほど。友情は続かないっていう。そうそうそう、続かない。そこで、まあ、友情が終わることもある。友情が切り替わるんです。切り替わることがある。あ、けど、まあ、大抵そんな場面にもならない。まあ、持ってかない限りね。持ってかない。仕掛けない限り。そう、仕掛けない限りは大抵はそんなことにはならないんで、友情は守られることが多い。よくなんか見たことないですけど、うん、まあ、適当に言うと、うん、まあ、ヤフー掲示板に、うん、男女の友情って成立しますか、うんうんうん、みたいなのがあった時に、うんうんうん、僕の中でそれは成立しないなんですね、うん、なぜなら友情は一生続くもので、うん、男性との友情、うん、一生友達ねえよなみたい な、うんうん、な関係がずっと続くことなので、うんうん、僕の中でヤフー掲示板にそれが載っていた時は成立しないなんですね。僕あ な, んかなのでその定義ですよね、自分たちの感覚の。男性との友情も一生続かったと言われれば続く保証はない。あ、うん、うん、ないない。恋愛に落ちる可能性はゼロですけど。ゼロですね。ゼロですけど、我々はノーマルな人はゼロゼロ、はい、そう、まあ、僕が男の人を好きになること、恋愛感情的に好きになることはない。僕もない。ないけど、はい、友情が一生続くかっていうと、まあ、中学校の時に俺たちずっと友達だよなって言ってて、もう中学校卒業して連絡取ってない友達なんかいっぱいいるって話じゃないですか。まあ、まあ、いるいるいるでそれを友達か、
友情か。でもまあ今でも続いてる友情、うん、友情は、うん、まあ、まあ全部だとするとヤフー掲示板に載ってたら、うんうん、友情定義しなさいって話です。友情定義しなさい。あなたの言ってる友情は何か。何かっていう。なので自分に恋心がなくて相手にも恋心がなければ、はい、それは一生続く。でもなんかああいうところで出てるようなやつって、うん、大体その肉体関係をなんか要は匂わせませんか、うん、なんか女性の人が男女の友情って成立するんですか、うんうん、できてるとっていうのはなんかしないよねっていう感じがしませんか、定義として。定義として、まあ、肉体関係が 100% ないもの、今後ずっとっていう定義に見えませんか、あれ。その質問者の定義が。あ、でもそういう女性もいますよね。この人とは絶対ないわ、肉体関係は絶対ないわ。女性はないと思うんですね。女性はないって言えると思うんですよ、女性自身が。自身が、うん、あ、この人とは絶対ないわ、うんうん、っていう、うん、けど友達だよねっていうのはあるような気がするんですね、うんうん、女性は多分ムラムラしないと思ってるので。いや、それで言えば男も人によってない、この人は絶対ないっていう人は。いや、そうなんですけど、ないって言うんですよ。おばあちゃんとか。でもおばあちゃんとかでも、うん、なんかチラッて股とかが開くとピッて目が行くじゃないですか。行かないですよ。行かないですか。行かないですよ。センサー働かないですか。センサー働かないですよ。あの白い木綿とかにピッて僕やっぱ見ちゃうんですよ。あのどんなおばあちゃんとかでも、うん、なんか胸元とかが見えると、うん、目が行くんです。で、まあ、目が行ったとしても、はい、抱きたいとは思わないですよね。でもそこは友情じゃなくても尊敬とかってまたちょっと言葉が変わってくるので、いや、まあ同年代の男性女性と成立するかって話です、うん、まあおばあちゃんは、おばあちゃんはおさも極端な例は置いておいて、んでも極端な例じゃなくても僕がこう付き合いたいっていうレベルがここだとするじゃないですか。はいはい、ここより下、要は平均のとこの下、僕の許容範囲。何様だって感じですよね。わかります。要は平均、うん、あの平均点があっ て, 平均点があってその平均以下は嫌だよと、うん、でも例えば平均点とかで、うん、平均点以下でも、まあ、あの顔の方はね、うん、あまりそうじゃなかったとしても、うん、めっちゃあのグラマーなんですよ。で体はこういう人は体が好みじゃない人もいっぱいいるじゃないですか。ってなると別に人間的に嫌いじゃなければ友達としてはいる。堀北真希です、うん、男女の友情は成立するんですか。堀北真希は恋愛に発展する気持ちが、発展したいなっていう気持ちがあるわけじゃないですか。そうすると恋愛にチャンスがあれば恋愛に持っていこう。だと友情は成立しないってことですよね、うん、そうってことはやっぱり、なので相手によりますって話ですよ。場合によってはって話ですよね。あとそのヤフー掲示板に上がる、うんうんうん、成立しますかっていうのは 100% 成立しないってことですよね。友情は 100% では、あんと男女の友情はありますかであればありますですよね。あ、なるほど。成立しますかだったら成立しますですよね、うん、条件付きでね。条件付きで、はい、っていう話ですよね。で、成立しない人も中にはいるよねっていう。白か黒か2つに分けなさいだと、うん、しないってことでいいですよね。するじゃないですか。あ、そこの感覚やっぱ違うんですね。なので僕の中、あ、うん、ごめんなさい、なのですいません、0か1か、はい、0.1 は1じゃないですか。0ではない、はい、数学的な、うん、発想でいくと、うんうん、でそうするとするじゃないですか。 あるっていう時点で、あるっていう時点で、ね、っていう感覚ですよ。それを、あ、なるほど。私の中ではなので、うんうん、その感覚をないにしてるんですね、うんうんうん、男女の友情は成立しない、うん、0% か 100% って0.0001 もありなわけなんですよ。なるほどね。それをありって言ってるわけですそうそう、あ、うん、そういうことね。そう、なので、まあ、個人の感覚の違いですよね。あ、そうだから同じ感覚だったけどもそれをありっていうのと、うん、僕はないって言ってるんですね。そう同じことを言ってるんだけど、同じこと言ってます、全く同じことを言ってるんだけど、感覚の違いでありっていう人とないっていう人がいる。面白いです、はい、っ
ていうっていう結論が出ました。哲学ですよね。そうで結局考える人によって同じこと言ってるけど答えが違うみたいな、そう答えの感覚が違うだけで同じことを言ってるみたいな、同じこと言ってます、うん、そう参考自体は堀北真希はチャンスがあればって思う男性は多いんじゃないかっていう、ね、そうだから、うん、それをでも成立するっていう人もいるし、うん、だから僕は成立しないなんですね、うん、で確率そういう可能性があるから、うん、それはもう友情じゃないって思ってるし、うん、でもその前のやつは友情でしょってなれば友情なんですよ、うん、そうなので友情を続かせたいかと思うかどうかっていうのもありますよね、うん、わざわざこの人を口説いて今ある関係を崩すよりもずっと友達でいよう。いやでも何もないならもう友達じゃなくていいって僕は思うんですねで心が満たされるだけじゃんって。友達でいたい人もいるわけじゃないですか。別にこう口説かなくても堀北真希だったら口説きたい思いのが強いかもしれないけど、好きになる確率 100% ですもんそう、まあ、相手次第ですけどね、はい、相手がいいんじゃないかって思ってくれるんであれば好きになる確率は、傷つきたもう心が乱されるから近づきたくないですもんっていうレベルじゃないですか、はい、でもまあ微妙なところもいますよね、うん、相手がいいって言ってくれるんだったら恋愛に踏み込むかもしれないけど、はいはいはい、相手が拒絶するんだったら踏み込まないっていう人もいるわけじゃないですか。でそうなった場合にじゃあもう友達でいいじゃんっていう、あえて別にそこを踏み込む必要もないしっていう、一緒でした、うん、答えは違ったけど一緒でした、気持ちは一緒でした、うん、っていうことなんですよね多分。あの、うん、ヤフー掲示板で、うん、あるに決まってるだろう、あ ないでしょうっていうのは多分、うん、同じことを言ってる、同じことを言ってて答えが違うだけの可能性は結構あるかなっていう、ね、はい、それを僕はないって言ってるんだよみたいなでこっちではそれは僕はあるって言ってるんだよっていう話じゃないですかね。はい、ありがとうございました。ありがとうございましたチャンネル登録よろしくお願いします。ありがとうございます。はい。